がとうございます。お世話になりました。助け、はい、はい、皆さんこんにちは。ちょっと先ほど、日本高校野球連盟の方から選抜大会の21世紀枠の選考結果の発表がありました。石橋高校が選出されました。おめでとう。はい、ね、選ばれるということをね、予想したかどうかは分からないけれども、とにかくね、野球だけでなくいろいろな活動をね、素晴らしい活動をたくさん行っている広報校の中で選んでいただいたってことは非常にね、誇りに思います。皆さんのね、取り組みが高く評価されたということで、これからね、選考委員の人たちにね、石橋高校を選んで本当に良かったって思ってもらえるようにね、野球はもちろんだけれども、日頃の生活の中のさまざまな取り組みね、究極の取り組みをしっかりやって、自分自身を高め、チーム力を高めて、甲子園の球場で、自分たちのね、持てる力を存分に発揮できるよう精進していきましょう。以上です。気をつけ、礼。まず選ばれて率直に嬉しいっていうのがあって、まず自分たちがこれまでしてきた取り組みなどが、和国野球連盟の方に評価していただいて、選抜入籍枠として、出場できるってことで、今までその候補校として自覚を持って練習などに取り組んできましたが、まあ、ここから3月にある試合まで全力で自分たちが甲子園で活躍するプレーをイメージしながら、高いモチベーションの中でプレーできることを嬉しく思いますし、またこれから私生活やその私生活の面で厳しく見られると思うので、その厳しくしてより一層チーム力を上げれるように頑張っていきたいと思います。甲子園で暴れるぞ。 いやー